どうも、うるまです。はい、本日の動画はですね、今カメラを回しているのがゴールデンウィークの最終日の5月の6日になるんですけれども、まあ今年のゴールデンウィークどんな風に過ごしたかっていうところなんですけど、もう自分自身はですね、このゴールデンウィーク結構仕事する日が多くて、プラスですね、なんか普段できないことっていうのをこのゴールデンウィークのですね、空いてる時間の中で結構まとめたりだったりとか、結構考え事したりだったりとか、まあそういう時間に今年は割こうかなと思って、比較的まったり過ごさせていただきました。まあ1日だけね、自分の実家に帰って家族の時間っていうのはちょっと過ごしたんですけど、まあこんな結構自分と向き合う時間の長いゴールデンウィークもいいんじゃないかなと思って、まあ、ある意味ですね、充実したお休みを過ごせたんじゃないかなと思っております。という中で今年のゴールデンウィークなんですけど、関東地区はですね、本当に天気が良くて、もうね、日によっては夏日だったりとか、あったかい日も多かったじゃないですか。こんだけ夏日とかね、あったかい日が続くと、やっぱ洋服で夏物がより欲しくなると。でね、不思議なもので夏っぽくなってくると、なんか古着が欲しくなってくるんですよ。まあ、ちょっと抜け感のある格好だったりとか、ラフなファッションをですね、他のシーズンと比べてよりしやすくなるシーズンだったりもするので、もう自分自身もですね、このゴールデンウィークにも時間が空いたら古着屋さん回りたいなと思って過ごしている中でですね、結構時間を見つけながらお店いろいろ回ってきたんですよ。特に T シャツ関係、やっぱり、ね、夏のシーズンね、真っ只中になるといいアイテムだったりとか、そういったものって結構売れちゃったりとか、店頭に在庫が薄かったりとかするんですけど、まさに多分今このタイミングが欲しい T シャツを買えるゴールデンタイムというか、多分まさに今ですね、もう T シャツとか夏物を探し時だと思っている中で、このゴールデンウィークとてもいい買い物ができたので、まあ、どんな買い物をしたかっていうとこだったりとか、あとは回ったお店だったりとか、そういったねお話の方を本日はしていこうと思います。まさにですね、今回の動画は自分の趣味大爆発してると言いますか、もうただただ古着屋さんを回って、でそこで買ってきたアイテムを淡々とね、あの楽しく紹介させていただくという、もう自分得でしかない動画になってるんですけど、よろしければですね、最後までお付き合いいただければ嬉しいです。で今回なんですけど、結構買ってきまして、じゃーん、はーい、こちら、ショップさんで言うと3つかな。まず、こちら。はい。まあ、後ほどね、こう、一個一個紹介しようと思うんですけど、こちらがデザートスノーさん。で、これがですね、千葉にある、デザートスノー千葉店さんで買ってきたアイテムたちでございます。で、あとは、この袋。はい。ヌビアンでございます。古着って聞くと、ヌビアンなのって思うかもしれないんですけど、まあ、そこも含めてね、ちょっと後ほど紹介しようと思っております。で、最後。じゃーん。はい。私も大好きな西海岸ですね。もう最近は SNS とかのすごい人気だったんですけど、YouTube とかで西海岸取り上げたの割と俺早くて、なんだろやっぱね、この西海岸が流行る前から本当に通い続けてたので、で、これが西海岸の5位にあるお店ですね。市原店っていうのかな、そちらに、行ってきて買い物をしてまいりました。なんで今回この3店舗ですね、こちらで買ってきた古着たちっていうのをご紹介していこうと思います。で、ほんとね、めちゃめちゃプチプラなものから、もうなかなかな金額するものまで、結構幅広く今回買ってきたので、まさにトレンドの話を交えながらこのね古着の話していこうかなと思いますので、まず一つ目、こちらのデザートスノーで買ってきたアイテムからご紹介していこうかなと思います。でですね、こちらのデザートスノーさんのお話をちょっとしていこうかなと思うんですけど、まあ、デザートスノーさんって結構都内東京でも結構店舗が増えておりまして、主に下北沢がめちゃめちゃ増えてるのと、あとは最近ファッションモールとか、それからルミネとかそういったところとかにもデザートスノーの出店が続いていて、結構この紙袋だったりとかこのロゴを見る方も多いんじゃないかなと思います。ただですね、結構ここ面白いところがありまして、デザートスノーって本当にいろんなところに店舗があるんですけど、例えば東京でいうと町田だったりとか、あとはここの千葉のデザートスノーさんっていうのが、確かですね、聞いた話、それこそデザートスノーの運営会社さんが聞いたんですけど、千葉のデザートスノーは確か経営の権利が別の方にあって、もう独自の路線でお店のバイングだったりとか経営をしているところがあるので、同じデザートスノーであっても品揃えだったりとかコンセプトとか全然違うんですよ。結構都内を中心に出店が多いデザートスノーさんですね、それこそルミネだったりとか、まあ、下北沢とかそういったところにあるデザートスノーさんに関しては、結構レギュラー古着だったりとか、結構ね格安な古着、そういったものをですね展開している印象なんですけど、デザートスノーの千葉店さんに関しては本当リアルなヴィンテージから結構今のトレンドに合わせたものだったりとか、ものすごくですね質の高い古着が常に店頭にワンサがありまして、自分が服好き人生の中で多分一番通い続けてる古着屋さんがこのデザートスノーの千葉店さんなんですよね。なので必ず千葉に帰った時にはこのデザートスノーさんのお店を覗いて買い物してくるというところで、いや今回もねめちゃめちゃ良くて、もう行くたびにもうほんとね財布が爆発するんじゃないかっていうぐらい欲しいものがあるんですけど、毎回毎回ね自分も律しながら今日はこれぐらいしとこうっていうぐらいでね買い物してるんですけど、まあ、今回もですね満足に買い物できましたので、結構今回も T シャツを中心に買わせてもらったんですよ。なのでちょっとね今回買ってきた戦利品を見せていこうかなと思います。
はい、ではまずですね、デザートスノートさんで買った1点目のアイテムがですね、アイテムがこちら、じゃーん、はい、こちらの T シャツなんですけれども、結構ねエッジの効いたこちらのイラストの T シャツになっております。いやね、このサイコな感じがめちゃめちゃ気分で、見つけた瞬間買おうと思ったアイテムなんですけど、これがですね、ダニエル・ジョンストンさんっていう方の描いたイラストがですねプリントされているこちらの T シャツになるんですが、このダニエル・ジョンストンさん、有名なグラフィックでこちらですね、はい、このニルヴァーナのカート・コバーンがですね、こう着ていることでも有名なこちらのグラフィックの T シャツだったりもするんですけど、まあ、そちらの方が手掛けている別のイラストの T シャツですね。こんな感じですよ。結構変わった画風の結構イラストを中心に結構いろいろ描かれていて、それこそね、結構ポストカードだったりとかポスターとか、あとね、他の古着だったりとか、結構ね、古着好きの中でも結構人気のアイテムではあるんですけど、その中で、はい、ダメージデイムとかね、なんかラフに合わせたらものすげえ可愛いんじゃないかなと思って購入させてもらいました。なんかね、こうアヒルというか謎の生物のね、生き物がいるのと、ここにもなんか、いるんですよ。で、なんか心ね、うわーってなってるような。いや、こういうね、もうわけわかんないのが可愛くないですか。で、後ろに、はい、ダニエル・ジョンソンさんのね、お名前も入っている T シャツでございます。ほんとね、ラフに、サクッと1枚で完結できるアイテムだと思いますし、これこそなんかちょっと古着のいいところだなって思いますしね。しかもあんまりですね、ニルヴァーナのカート・コバーンが着ている T シャツに関しては、結構夏になると街で見ることが多いんですけど、このイラストはあんま見ることがなかったので、見つけた瞬間、これ絶対買おうと思って選ばせてもらったアイテムでございます。で、アイテムの値段で言うと約9000円くらいですかね。それで買わしてもらいました。これね、置く店によっては結構強気な価格設定もあったりもするので、いや、これ1枚なんだで買える時点でも自分的にはものすごく嬉しかったなと思います。このね、デザートスノー千葉店さんのいいところって、やっぱ千葉っていうね、土地柄もあるのか、で、都内で同じクオリティのもの、同じものが並んでいても値段が全然違うんですよ。だから体感、今までいろいろ比べてみた結果、それこそデザートスノーさんで置いてるアイテムを仮に都内で買おうと思うと、値段で言うとね、ほんと、1.5 倍から2倍ぐらい、そんぐらい値段も違ったりもするので、本当にお買い得で、かつ良質な古着が揃っているので、ぜひですね、千葉に行く方はですね、通ってもらいたいお店なんですけども、はい、こちら1つ目、ダニエル・ジョンソンさんのアート T シャツでございました。続いて2枚目、こちら買った古着なんですけども、こちらです。じゃん、はい、こちらのアイテムになるんですけれども、こちらがステューシーですね、オールドステューシーの無地のポケット T シャツでございます。こんな感じでね、胸元にポケットがあるのと、はい、ステューシーのピスネームが胸元にワンポイントある、めちゃめちゃシンプルなアイテムですね。背面とかにも特にグラフィックが、はい、ないアイテムでございます。で、このね、ステューシーのロゴに対してメイド USA の、はい、こちらのボディになってるんですけど、結構ね、このオールドステューシー、結構グラフィックものだったりとか、そういったものがですね、人気が先行してるイメージなんですけど、やっぱね、自分のちょっとしたマイブームだったりもするんですけど、古着でポケット T シャツだったりとか、無地 T が欲しいなと思って、やっぱね、新品では得ることのできないこのエイジング感だったりとか、ちょっとこのよれついた感じとか、そのね、絶妙雰囲気がやっぱ古着のね、寄付された T シャツにあるなと思ってて、あえてね、古着で無地ボディとか、ポケ T 探してるんですけど、まさにそこにハマるアイテムで、しかもここの胸元にステージのピスネームがポンって入ってるだけで、なんかちょっと引き締まるというか、そんなアイテムでございます。で、お値段はね、確か6000円ぐらいで購入しましたね。ほんとね、カラーリングに関してもネイビーカラーの、しかもそれにフェードがかかった、はい、しっかりウォッシュが効いたですね。しかもこれも、加工のウォッシュじゃなくて、多分着古した感じの雰囲気なので、これもすごい雰囲気抜群で着れるなと思いましたね。これにですね、ブルージーンズをラフに合わせて、けど、やっぱね、自分的に夏のシーズンに、このネイビーの T シャツ、そこにシルバーアクセっていうのがですね、ものすごく相性がいいなと思ってるんですよ。なんでね、本当にこれ着て、リーバイスのデニム履いて、なんかラフにサンダル合わせて、けどなんかちょっとアクセサリー使いするみたいな。そんな着こなしがですね、ものすごく今年の夏にしたいなと思ったので、買いたかった一枚でございます。なんかこれ黒じゃないってあたりがまた自分的にはいいんですよ。このネイビーっていうのが。あとはですね、なんかベージュのワークパンツとかそういったものに合わせて、なんかね、ラフなスケーターファッションみたいな、そういったものも楽しめたらいいんじゃないかなと思って、買わしてもらいました。でも、オールドステューシーっていうだけでですね、都内の古着屋さん、なかなか強気に値段設定することもあるんですけど、6000円で買えるのは嬉しいっすね。まあもちろんですね、グラフィックものが、やっぱ値段がつくことが多いんですけど、自分的には、このオールドステューシーのですね、無地物、そういったものもものすごく可愛いものも多いので、ぜひですね、皆さんも気になった方はチェックしてもらったらと思います。はい、それではデザートスノーで買った3枚目のアイテムなんですけども、3枚目のアイテムがこちらです。じゃん！はい、こちら。
よくね、巷でも見ることの多いアイテムではあるんですけども、こちらスラッシャーですね。こちらスラッシャーの90年代とか結構古い仕様のアイテムでございます。まあ、スラッシャーの T シャツに関しては、ほんと現行、それこそ今の時点でも新品のアイテムとかそういったものを探すと、ほんと楽天市場とかヤフーとかそういったショッピングモールで探すと、オンラインで買うとともに3000、4000円くらい買うとかできるんですよ。ただですね、こちらかなり古いボディになっていて、はい。ヘインズのですね、ヘビーウェイトボディシリーズ使われているというのが結構古くてですね。で、フロントの、このフォントに関しても若干このね、なんか今のやつと違うんですよ。大きさ含めて。で、プラスですね、このプリントの汗感、自然な剥げ方っていうのが自分的にはものすごくいい雰囲気だと思ってて、やっぱこのスラッシャーってロゴ、やっぱ定番的で、かつ街である程度見るロゴだからこそ、ちょっと周りとか違う雰囲気のものが来たいなと思って、川島となんかこちらのアイテムでございます。本当にフロントにワンポイント入ってるだけ。白人対策のワインレッドのロゴが入ってるのも、いや、この配色が、すっげーたまんなくて。本当にラフにショートパンツとかそういったものに合わせて着るのもいいし、だから明治デームと合わせるのもいいし、そういう、あえてスラックスとかそういったものにタックインしながら着るのも可愛いし、いやもう着るイメージがですね、ものすごくついたアイテムなんですよね。で、こちらのスラッシャーの T シャツに関してもお値段が9000円ぐらいかな。これ確かに都内で見たことあるんですけど、1万5000円とか余裕で超えてて、でね、高円寺のね、結構スラッシャー系が強いお店とか、ヴィンテージのスラッシャー集めてるとこだと、本当に2万円近くとかするアイテムがあるんですけど、この値段で買えて自分的にはものすごく嬉しかったっすね。しかもですね、古着って白いボディでいい古着ってやっぱ年々玉数が減っててやっぱ汚れやすいじゃないですか。なんで状態のいいものっていうのが年々見つけづらくなってるんですけど、これめっちゃいいね。はい。まあ、シンプルなんですけどやっぱ違いが出るような、はい。そんな感じのアイテムになっております。もうスラッシャーに関しても結構現行もの、それこそさっき言ったように楽天市場とかヤフーショッピングとかネットでね、安く買えるものも結構俺たまに買うんですよ。フレームロゴとかね。自分もね、去年確か楽天でスラッシャーのネイビーのロゴのやつ買ったんですけど、やっぱね、普遍的、やっぱ定番的なロゴなんでね、しかも安く買うこともできるので、場合によっては。ぜひですね、スラッシャーのロゴ。はい。やっぱね、ストリートなルックスにはなるんですけど、夏ってね、やっぱ分かりやすいデザイン、やっぱ映えるじゃないですか。ぜひね、取り入れてもらいたい一枚でございます。いや、こんな感じでね、T シャツをもう、本当にたくさん買ったんですよ。このゴールデンウィークに。いや、やっぱ改めて今ゴールデンウィーク最終日撮影してるって言ったじゃないですか。振り返りながらなんですけど、いい出会いが多かったっすね。で、最後、デザートスノーさんで買ったアイテム4枚今回ね、デザートスノーさんで購入させてもらったんですけど、4枚目は T シャツじゃないんですけど、せっかくだったらね、買ったアイテムご紹介させてください。買ったアイテム、これはね、実は結構珍しいアイテムではあるんですが、アイテムがこちら。じゃん。はい。こちらがですね、ブランドが、はい。ハーハートの、ですね、珍しいっていうのが、こちらの、ショート丈のカーペンターパンツですね。まあ、いわゆるペインターパンツなんですけれども、結構ね、カーハートのペインターパンツしかり、この手のアイテムって、ロング丈のアイテムが多いんですよ。なんですけど、今回、はい。カーハートのペインターパンツのショートパンツ。このね、しかもいい加工感のもの、このいい色落ちの具合のやつが見つかったので、買わしてもらいました。結構ね、ずっと探してはいたんですよ。このカーハートのペインターパンツショート。ブラックと、このブルー系のデニム、いいやつがあったら、そのタイミングで買おうと思って、いろいろね、アンテナ張りながら見てたんですけど、なかなかなくて、あったと思っても、もう既存のペインターパンツをショート丈にリメイクして、強引にそういう風にしたっていうのがあったんですよ。これは元からショート丈のパンツになってるところって、めちゃめちゃ、見つけた瞬間に、もう嬉しくて、買っちゃいましたね。で、アイテムの価格なんですけど、確かこれも、1万円いかないぐらいかな。これしかもこのブルーの綺麗な色感ね。やっぱこのカーハートのね、このデニムの生地ってすごい肉厚なものが使われてるので、いろんなウォッシュ感だったりとか、それこそね、幾多の洗濯に耐え切ったからこそこの風合い。はい、たくさん前の方が、これを着ながら仕事をしてくれたんですね。このね、ロゴの、はい、レザーパッチももうハゲにハゲて、もうね、相当激しいエイジングに耐え抜いたんじゃないかと思ったんですけど、ものすごい状態が良くて、変なシミとかもないし、変な破れとかもないし、よくねこの手のアイテムって股のところが裂けちゃったりもするんですけど、やっぱ生地が屈強なんで全然そんなこともないですね。しかもここ裾の幅に関してもそんなに広いモデルじゃないので、なんかデニムのショートパンツあるんですけど、だらしなくなりすぎないというか、そんなにシュートで履けるアイテムでございます。ほんとさっき言ったようにカーハートのペインターパンツに関しては、本当に古着屋さんに行くと定番的に並んでるアイテムではあるんですけど、ショートだけになるといきなり出現率が低くなるので、もしね気になった方、やっぱ普通のデニムのショートパンツとかそういったものにはない雰囲気が持ってるアイテムになりますので、ぜひですね皆さんも古着屋さん行ってみたら探してみてもらったらなと思います。
はい、そんな感じでですね、千葉のデザートソンさんに関してもらった古着4点ご紹介させていただきました。いや、ほんとね、いい古着屋さんなので、マジで。自分が一番好きな古着屋さんどこって言われたら、まあ、都内とかになっちゃうと別のね、感じになっちゃうんですけど、もう全部総合的にどこって言われると、やっぱ俺ここが一番好きかもしんないですね。千葉店。ぜひ皆さんもチェックしてもらったらと思います。はい、では続いてですね、こちら。はい、なんでヌビアンって思うかもしれないですけども、こちらでもですね、古着のアイテム買ってまいりましたので、続けてご紹介していこうかなと思います。で、やっぱヌビアンさんって古着のイメージあんまないじゃないですか。それこそヌビアンさんっていうのは、ストリート系を中心に、まあ、国内外のブランドをですね、ほんと幅広くセレクトしている、ラグジュアリー系のストリートブランドを多く取り揃えてるアイテムで、最近は店頭に行くとですね、もう日本のお客様だけじゃなくて、海外のお客様も多くて、国内で言うと、ほんとグレイトさんかヌビアンさんかっていうところで、ストリート系のセレクショップっていうのは、この二強って言われてる状況なんですよね。まあ、その中でこのヌビアンさんでイベントがやってたんですよ。このゴールデンウィーク中に。そのイベントっていうのがこちら。はい、このね、店頭許可取ってね、撮影させてもらったんですけど、こちらのイベントがですね、メルビンスっていう日本国内のスウェットブランドと、あとイナセンスニューヨークっていうですね、結構古着のリメイクとかそういったものに強いブランドさんがありまして、海外のそちらのブランドのコラボの結構ポップアップのね、イベントがやっておりまして、メルビンスさんっていうのがこちら。はい、こんな雰囲気のね、スウェットブランドでございまして、結構海外志向のスウェットブランドであるんですよね。国内でもめちゃめちゃ人気なんですけど、海外でもね、ファンの方が多いような印象のブランドでございます。で、そういうイノセンスニューヨークっていうのが、自分もですね、結構リメイクのデニムだったりとか、そういったものを愛用しておりまして、こちら。はい、こういったですね、リメイクのデニムとかそういったものを展開している、めちゃめちゃ人気のリメイクのブランドさんなんですけれども、今回メルビンスとイノセンスニューヨークがコラボレーションして、今回ポップアップで販売したアイテムが、ヴィンテージのハーレーダビッドソンの T シャツにラインストーン打ち込んだ T シャツを今回ですね、ポップアップで販売するというところで、全て一点物で、かつ古着なんですけど、ちょっとラグジュアリー印象で着れるものっていうのを今回作ったっていうですね、SNS の告知で見まして、自分自身がですね、なんならイノセンスニューヨークさんと取引がある立場であるんですけど、もうこれはもうブランドの一ファンなので、店頭に久しぶりにオープン前に並びました。これはヌビアンの原宿店さん、今回ねイベントやったのがそこだったんですけど、オープン前が並んで結構な行列で、でこのね、イノセンスニューヨークとメルビンスのコラボレーションだけじゃなくて、他のブランドの販売もあったから、まあそれのね行列もあったんですけど、結構盛り上がってましたね。まあそんな中で今回買わしてもらったアイテムですね、もうめちゃめちゃかっこよくて、やっぱハーレーの T シャツってやっぱ古着の中でもやっぱ定番じゃないですか。なので街で見ること多いんですけど、この仕様のものはほんと見たことがないので、ぜひちょっとね見てほしくて、で今回買ったアイテムなんですけれども、アイテムがこちらになります。じゃん。はい、こちらのねアイテムになるんですけども、改めてのご紹介ですね。こちらメルビンスとイノセンスニューヨークのコラボレーションのハーレーダビッドソンリメイク T シャツでございます。もうこの先ほど言ったように、はい、わかるかな、このねほら、これロゴのところにこのねラインストーン、しかもこれがねスワロフスキーなんですよ。全部オールスワロフスキーのですねラインストーンここにぶち込んでおりまして、もうほんとキラキラ光るんですよね。この古着では絶対に存在しないアイテムではありますし、しかもこれ豪華なことに背中も、はい、こんな感じでロゴがあるのと、背中もですねこんな感じでラインストーンが、はい、ふんだんにロゴのところにすべて、はい、入っております。もうめちゃめちゃラグジュアリー、もうこれ一枚でなんか着こなし完成するというか、雰囲気抜群のアイテムですし、やっぱこのねスワロフスキーが打ち込まれるだけで、どこかなんかハイな印象になるというか、それこそ古着のアイテムとの相性ももちろんいいですし、そのハイブランドとのボトムとかそういったものとも相性がいいので、突然なんか雰囲気がより増したなってアイテムですね。でプラスですね、やっぱこだわりがすごくて、やっぱ古着のリメイクってこのファッション市場の中でもものすごく人気が高まってるんですけど、イノセンスニューヨークさんはより高いリメイクだったりとかアレンジっていうのを加えることでも有名で、自分自身もそこに結構心をつかまれてるんですけども、でこのね使ってるボディもまた良くて、このハーレーダビッドソンもやっぱいろんな年代のものだったりとかあるんですけど、今回のイノセンスニューヨークとメルビンスのコラボのですね、このハーレーリメイクに関しては全て80年代から90年代のオールドのハーレーダビッドソンのね、ボディを使うっていうのがコンセプトらしくて、全てシングルステッチ、古い種の T シャツに使われることが多いアイテムなんですけど、そのシングルステッチのヴィンテージのハーレーダビッドソンの T シャツを限定に今回リメイクするってところで、より付加価値が上がった、コレクションになってるんですよね。で、すべて今回のアイテムに関してはボディが古着なので一点物で、すべてグラフィックも違うんですよっていうところもあって、これはオープンのタイミング初日で行かないといいグラフィックのものが多分先に売れるなと思ったんで、並んだっていうのが経緯なんですよね。やっぱね早く行った甲斐があって、このフロントのハーレーのロゴもやっぱね結構定番的なやつだし、この背中のこのねロゴもすごいいい感じだったんですよね。いろんなグラフィックがあって、それこそ胸にワンポイントのやつもあるし、なんならフロント
い全面ガッてあるものもあるし、ほんとね、すごい派手なものから、結構シンプル系なものまで、しかもいろんなグラフィックがあるんで、ほんとね、選ぶの迷ったんですけど、こちらの1枚をですね、渾身の1枚買わしてもらいました。で、サイズ感に関してもものすごい良くて、これ結構ね、誤算だったんですけど、今回、そんなに大きくないサイズのものが欲しかったんですよ。それこそなんか L サイズとかそういったものが欲しいなと思ったんですけど、店頭に行ってみると、意外と大きいボディが中心で、なんか XL 以上の XL とか XXL とかそういったサイズ感が多くて、多分ね、市場的にはそうやってね、嬉しい方もいると思うんですけど、自分の気分的に M まではいかないんだけど、L ぐらいがいいなと思って、探したんですね。ちょっと一瞬不安になったんですけど、まあ、いいグラフィックのものが買えてよかったですね。まあ、ただ、こちらのアイテムですね、やっぱなかなか値段がしまして、もともとハーレー・ダビッドソンのヴィンテージの T シャツだけで、普通に触れられ方も高いのに、そこに、オールスワロフスキーなんですよ。これ、ライン、ただのラインストーンじゃなくて、スワロフスキーをね、打ち込んでるところで、より、やっぱこう、付加価値が上がりまして、お値段、まあまあ、しました、これ。SNS で告知してるタイミングだと値段が分かんなかったんですよ。なんで、まあ、なんとなくのイメージで行ったんですけど、そのイメージよりちょっと高くて、まあけどね、かっこいいアイテムだったから買わしてもらったんですけども、こちらのアイテムですね、お値段の方が税込みで7万5900円です。まあこれをどう取るかなんですけど、けど、自分は全然納得のプライスだって思いましたね。でね、これタグにも書いてあるんですけども、50分の4って書いてあるんですけど、もう本当に50枚限定なんですね。パーカーとかもちろんいろいろあったんですけど、それでも含めて全部で50枚みたいで、はい、かなり貴重な1枚を買えたんじゃないかなと思っております。いや、これは夏ね、めっちゃ着ると思うわ。これになんか普通にハーフパンツ合わせるだけでもめちゃめちゃかっこいいもんね、ラフに。そう、しかもさっきのね、カーハートのペインターパンツ、ショートパンツ合わせてもかっこいいし、ほんといろんなコーディネートができるんじゃないかと思ったので、これが着れるのがですね、非常に楽しみな1枚でございます。はい、そんな感じですね。ズビアンさんで買わせてもらったヴィンテージのアイテムですね。ご紹介は以上となります。で、最後は3店舗目ですね。このチャンネルでも長きにわたってご紹介させていただいているこちら。はい。西海岸さんですね。こちらで買ったアイテムっていうのをご紹介させてもらおうと思います。この西海岸さんもですね、本当に店舗が都内でも増えてますよね。ただですね、同じ西海岸だってもいろんな系統のアイテムがあって、この都内でね、展開する西海岸さんちょっと違って、こんな感じ。はい。ちょっとね、店舗名も違うんですよ。今回自分が買ったのはザ・西海岸のアイテムでございまして、展開で言うと、都内を中心に出店してる西海岸に関しては、結構セレクトされて、上質な古着を結構店頭に並べてる印象なんですよね。ただ自分が行ったこの5位の市原にある西海岸さんに関しては本当ね、倉庫の中に雑多に並べられてる西海岸でございまして、まあ、いわゆる倉庫型の古着屋と言われてる形式のものなんですけど、本当ね、状態とかアイテムの良し悪しがすごい激しく出るんですけど、その分掘り出し物が見つかるというところがあって、結構時間をかければですね、面白いアイテムがあるんですよ。っていう中で今回はね、ゴールデンウィーク中にお店に遊び行かせてもらって買い物したんですけど、結構ね、今回見やすくて人も少なかったんで、ゆっくり見ることができましたね。いやー、しかも西海岸も安い、本当に。まあ、デザートソースもですね、かなりお買い得ってことあったんですけど、西海岸さんの安さは本当に異常。まあ、その分ですね、なんだこれっていうアイテムも逆にあるんですけど、本当にね、うまくセレクトできれば、面白いアイテムを安く買うことができましたので、結構今回トータルで買いましたね、枚数で言うと。やっぱ安いから買っちゃうんだよね。ちょっと今回買ってきたアイテムたちをですね、流れでご紹介していこうかなと思います。はい、ではまず1枚目のアイテムなんですけども、こちらです。じゃん。はい、こちらね、黒の古着の T シャツなんですけれども、これがですね、背中を見るとグラフィック完全に可愛いなと思って買わせてもらったんですけど、こちら。はい。オートマジックって書いてあるね、このロゴになるんですけど、最近ですね、自分的なもうプチマイブームがあって、海外のこういうですね、車屋さんだったりとか、まあ、車のケア、修理だったりとか、清掃とか、そういったする会社の T シャツってなんか可愛いなと思って、プラス、日本のね、ファッションシーンの中でも、なんかカーサービス系の、その会社さんがブランドと組んで、アイテムリリースしたりとか、そういう動きも実はあったりして、こういうモチーフのアイテム、結構新品でも増えてきてるんですよ。けど、これに関しては完全にユニフォーム的なアイテムだ。あるんですけど、このプロフェッショナルカーケアって書いてあってね、そんなにね、けどこちらのアイテムに関しては古いものではないですね。ボディに関してもギルダンの、はい、こうシルバーのタグがついてるんですけど、これ結構ね、最近変わったタグなので、そんなに古いものじゃないんですよね。なんですけど、これ単純にロゴが可愛いなと思って、はい、買わせてもらいました。ブラックに対して白のプリント、後ろもですね、こんな感じの、はい、車に対して下にロゴが入ってて、で胸元もですね、多分このお店というかサービス名の名前が入ってるので、なんかほんとシンプルに着れるなと思って、はい、気軽な気持ちで買わせてもらいました。アイテム
のお値段ですね。990円。安い。いやこれ1000円アンダーで買えるの嬉しいね。これ990円に近いがね買いますけど、これ意外とね都内の古着屋さんねポンと並んでると 3,4 千円ぐらい平均取られるんでね、やっぱこれ、ね、自分で探す手間を加えることで安く買えるっていうのがすごいいいですよね。で完全に僕のマイブームがですね結構続いていて、さっきのカーサービス系の T シャツハマってるっていうじゃん、もう1枚買ってて、そういうの本当ね、こういう構図結構こっちに関してはねちょっと古いボディにはなるんですけど、これもね雰囲気があって、2枚目のアイテムはこちら。はい、こちらボディがですね、ネイビーボディに、はい、こんな感じでグラフィックが入ってるアイテムでございます。で背中、はい、こんな感じ可愛くないですか。結構キャッチーなロゴだと思うんですけど、はい、ジョンズツーイングっていう風にね書いてあるんですけど、これちょっと調べてみたんですけど、このツーイングっていうのがなんか向こうで故障した車だったりとか壊れた車をレッカーだったりとか引っ張っていくサービスのことをね言うらしいんですけど、多分その会社さんのユニフォーム T シャツなんじゃないかなと思っております。こんな感じでもうねサービス名でねこのイラストが入ってるんです。これイラスト可愛いですよね、この車のこの雰囲気が可愛いなと思って、でプラスやっぱ結構着込まれてるのかプリントもなんか剥げてるし、で割れてるし、この雰囲気も可愛いなと思ったんですよね。で胸元にも同じ、はい、ロゴが入っていて、もう普通にラフにですねデニムとかと合わせて着るのが可愛いなと思って買わせてもらいました。こちらもお値段の方が税込みで990円。うん、安い。いいね。で、ボディに関しては、意外とジャージーズのですね、こちら、いいボディ使っていて、はい。こういったね、なんか、よくわかんないボディ使われるように、このヘインズボディとか、こういうなんか、ジャージーズボディとか、そういうの見ると結構テンション上がるんすよね。まあ、ギルダンとかもいいんですけど、ほんとありふれすぎてて、はい。自分的にはすごくいい買い物ができたんじゃないかなと思います。で、続きましてこちら。はい。もうめちゃめちゃシンプルなこちらの無地 T なんですけれども、こちらがですね、ヘインズのですね、こちらの無地 T シャツでございます。これはもうね、変哲もないヘインズの無地 T なんですけれども、最近ですね、さっき言ったステューシー、デザスノーで買ったステューシーの時にも言ったんですけど、古着の無地 T を結構今年は集めたいなと思って積極的に買ってるんですけど、新品でもヘインズのね、無地 T 買えるんですが、なんかこの洗濯が繰り返されたことだったりとか、このちょっとね、エイジングされた雰囲気で、なんかラフに着れるなと思ったんですよ。この新品で買うよりも。で、酔ったので、あえてこちらは古着で買わせてもらったアイテムでございます。でお値段がですね、先ほど先に紹介したアイテムと比べて最高額1300円。無地なんですけど、さっきのグラフィックモデル高いという感じなんですけど、やっぱこの雰囲気に、はい、価値を見出して買わせてもらったアイテムですね。ほんとこれにワークパンツとかタックインしながらラフに着たいなと思って、まあこういったね無地のアイテムだからこそアクセサリーとかそういったものはじゃらつけして、はい、なんかバランスながら着ていきたいなと思っております。で続きましてアイテムがこちらです。じゃん。はい、こちらが、鴨柄の総柄の、はい、T シャツでございます。なんといっても、西海岸さんはね、ミリタリー系のアイテムが強くて、はい、なんで今回は、この鴨柄の T シャツ買ったんですけど、パンツとかそういったものをね、ほんと安く買うことができるっすね。これもね、結構古着屋さんで買ったりすると、結構安くても2、3000円とか、ほんと、すごい強気なところだともうちょっと値段つけたりもするんですけど、西海岸さんで買うと、この手のアイテムめっちゃ安く買えて、このアイテムに関しても1300円で買ったアイテムなんですけど、やっぱね、ほんと着る機会は正直そんなに多くないと思うんですよ。ここまで派手だというか柄物の T シャツって。だからこそ、なんかその価格で買えたら嬉しいなと思って、買わせてもらいました。このね、なんか同じ鴨柄の中でもいろんな柄があるので、それこそもっとウッドランド調だったりとか、もっと暗い色味だったりとか、あったんですけど、ちょっとね、このベージュっぽい明るい色味のものが着たかったので、自分はこの色をチョイスして着させてもらいました。はい、続きましてのアイテムなんですけれども、こっからですね、パンツのアイテムを購入したので、ご紹介していこうかなと思います。今回買ったボトム全てショートパンツかもしれないですね。買ったアイテムがこちら。じゃん。はい、こちらブランドがラングラーの、ブラックカモのショートパンツでございます。はい。結構ね、この手のブラックカモ系のアイテムを今探してて、ロングだろうが、このショートパンツだろうがあったんですけど、結構安く見つけることができましたね。こんな感じの。カモ柄で言えばね、さっき紹介したようなベージュベースとかグリーンベースが多いんですけど、こんな感じのブラックがちょっと欲しくて、はい。やっぱ今年の夏もモノトーンに着たいんでね、ほんと上に黒 T とかそういったもの合わせて着たいなと思って買わせてもらいました。しかもね、ブランドがラングラー、パンツブランド、デニムとかね、そういったものも有名なんですけど、しかも安く買えて、ラングラーのブラックカモのショートパンツ、こちらが税込みで990円。はい。なのでめちゃめちゃいい買い物できたなって思いますね。しかもなんかいい感じにこの着古されて、このなんか色もねいい感じに剥げてるんですよ。このなんか雰囲気もすごいいいなと思ったんですよね。こういうアイテムって例えば現行ギャップとかそういったものを買おうとしても割と5、6000円とか取られるし、しかも最近カモ柄のアイテムがじわじわ人気が出てるので古着屋さんでも少しずつ値上がりしてるっていうね背景もあったので、この値段で買えたのは自分的にはすごく嬉しいアイテムですね。はい。西海岸さんって比較的リーバイスとかそういったものの
値段はちょっと高かったりもするんですけど、ラングラーとかリーとかそういったもういうブランドに関してはですね、未だにちょっと手に取りやすいカードが販売されたりもするので、ぜひですねいろいろ探しながら選んでもらえるとめちゃめちゃ安く買えることができますので、はい、おすすめでございます。はい、それでは最後のアイテムなんですけども、最後のアイテムがこちらでございます。じゃん。はい、こちらですね。こちらがブランドが、はい、私も大好きなナイキ、こちらの多分バスケショーツですかね、そちらのアイテムでございます。こちらですね、さっき言ったように、はい、こんな感じの西海岸アンカーっていうお店があるんですけど、で最近ですね、西海岸の方にこのアンカーで販売してたアイテム、そちらで売れ残ったアイテムのセールアイテムがこの西海岸の方に戻ってくるっていうねことがあって、これもアンカーで売ってた値段よりもマークダウンして販売してるアイテムでございまして、でこれマークダウンも元々安いそんなマークダウンしないんですけど、もともと1800円で多分売ってたアイテムらしいんですよね。でそれが1500円になっているアイテムでございます。まあ、ブランドとしてはですね、間違いないナイキの、スポーツショーツなんですけど、やっぱバスケショーツなので丈感も長くて、今年ショートパンツちょっと丈長いやつも着たいなと思う中で、で、サイドに、はい、こんな感じでラインも入っている、ちょっとスポーティーな印象で履けるアイテムですね。で、この手のアイテムはですね、まあ着心地がいいんで、ジャージ素材だしね。なんでこの上にスポーティーなアイテムを合わせたりとか、あとはちょっとベストとか、そういったものを合わせて、なんかいろんなレイヤードを楽しみたいなと思って、で、コインティンバランドとか合わせてね、ちょっとなんか USA っぽいノリで着るのも可愛いなと思って買わせてもらいました。サイズも 2XL、 結構ウエストブカブカなんですけど、まあ、ウエスト絞りながらね、なんか履けば可愛く着れるんじゃないかなと思って、まあ、自分は選ばせていただきました。まあ、今回買ったアイテムの中だと一番高いか1500円だから、まあ、一番高いで1500円なんで、もう今回西海岸さん6万円ぐらい買わしまったのかな、それでも6000円ちょっと7000円いかないぐらいで買うことができたので、まあ安いっすよね。しかもこういうショートパンツに関しては普段使いもそうなんですけど、家の中でも着ることができるんで、ワンマイルウェアとかなんか部屋着でも着ることができるので、使い勝手で言うとめちゃめちゃあるんで、でプラスですね、西海岸さんはこういうスポーツ系のアイテムが本当に安く展開されていて、本当ナイキだろうがアディダスだろうが、多分本来は多分スポーツ用の時に着てるんだけど、着方によっては全然普段のファッションに落とし込めるだってアイテムをね結構探せるので、そういったものを探すのもいいかもしれないですね。あと最近はプーマとか、結構最近ブランドさんとのコラボも活発にプーマで結構やってるので、まあ、プーマ系のアイテム店頭を見てまだまだ値上がりしてなかったんですよ、西海岸さんの中でも。なのでなんかそこら辺をあえて探すのも自分的にはですね、結構面白いかなと思ったりもしたので、ぜひ気になった方はですね、この西海岸さんの中でなんかいろいろ掘りながら、はい、アイテムの方を探してもらえたらなと思います。はい、というわけでですね、今回の動画ちょっとね、なんかサクッと撮ろうかなと思ったんですけど、結構長くなっちゃって、いやね、結構ゴールデンウィークやっぱ楽しかったっすね。やっぱ仕事もしつつ、まあいろんな古着屋さん回って、こんな感じのね、夏物をたくさん購入することができたので、これだけでもなかなかの点数変えたなと思いましたね。やっぱね、動画の冒頭でも言ったように、やっぱ気候も暖かくなってきて、どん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 ね、開放的になるし、ラフなファッションが楽しくなる季節だったりもするので、こんな感じで気軽に着れるなんか古着の T シャツから雰囲気のある古着の一枚だったりとか、本当に探すのが楽しいアイテムですし、なんといってもやっぱ一点物のものが多いので、他の人は被ることがないっていうでも、すごい魅力的な古着のコンテンツだなと思いますので、ぜひですね、皆さんもこれから謎物を探しに行く中で、古着の T シャツだったりとか、そういったショートパンツとか、そういったものもですね、なんかいろいろお古着屋さんを回ってお買い物の方ですね、楽しんでもらったらなと思います。はい、それでは本日の動画も以上となります。で、本日の動画はですね、少し参考などとか面白いと思っていただけましたら、動画の高評価とチャンネルの方お願いいたします。あとですね、概要欄の方に自分のインスタグラムと TikTok のアカウントも貼っておりまして、日々ファッションのニュースだったりとか、日々の着こなしとか、そちらに載せているので、そちらもチェックしてもらったら嬉しいです。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。